いジンくん。じゃあ春を探しに行ってきますかね。今日は爆風ですね。モグラの穴めっちゃ吹きの塔ある。なんて花か知りませんけど、紫の花咲いてますね。もうあっちには黄色い花咲いてるかな。また咲いてるってことじゃないか。美味しそうですね。あ、ジンくん。お、来たか。来たの。よし。一個一個。あったかいね、今日は。ね。今日あったかいね。そこでゴロンするの、君。ダメだよ。よいしょ。ああ、やってしまった。気持ちいいですか？気持ちいいですか？いつものジンクの出入り口が配線がちょっと多くなってしまって機能しなくなってしまったんで、トイレ側の方ですね、こっち側に作ろうと思います。先にちょっと汚れすぎてるんで掃除します。はい、ではマチスルでカットします。内側からカット終わりました。今度外からですね。はい、穴開きました。これちょっと幅狭めにカットしてパタパタとして使いますね。はい、配線側の方のパタパタのやつ外したんで、なんかちょうどぴったりサイズ合うんで、これそのまま使いたいと思います。まあいいんじゃないですかね。ジンくんが外に出たいっていう時にこうやって少し教えてあげると覚えてくれると思いますんで。この配線で終わりにします。水回りのコンセントを仮設置してたんですけど、アース付きじゃないとダメっていう話で、アース付きの配線に変えたいと思います。IH 用の 2.6 ですか、 VVF2 芯買ってきました。でアース用 5.5 スケアですか、30アンペアに対応できない。ケーブルを引くために直線機とか外して、これは大変だ。まあとりあえず通ったのでコンセント仮付けしたいと思います。これでアース付きがコンセントになりました。外用のコンセントと接
設置用のアースですか、上の方穴開けて、でそこから配線通していきたいと思います。ちょうど鎧針との隙間がユニットバスの上になってるんで、そのまま配線持ってこれると思うんで、持ってきたやつをここの中を通して下ろしていくような形になりますね。こんな感じで穴開きました。こうすればケーブル通せますね。床下ですね。配線やり直ししてたので IH の方に今からアースと 2.6 の線を差し込みます。IH 用のケーブルですね。こちらも、2mm に芯を持ってきたんですけど、30A の IH 使用するかもしれないんで、それに合わせてケーブルも太くしてます。これで IH の専用ケーブルですかを回しました。食洗機用の専用コンセント設置できたんで、食洗機のコンセントとアースつけてしまおうかなと思います。アース線取り付け完了です。ここのコンセントもアース付きになりました。水回りはすべてアース付きですね。じゃあスイッチ関係ですね。ここでジョイント作るんでちょっと向いてきます。スイッチと照明まとめました。で今度はキッチン側の方向いてきます。スイッチの方は3路、4路、3路と。で、電源の方、あとは圧着するだけなんですけど、こっちの A の方のスイッチ側をやります。間違うかもしれないんで、圧着する前にタイルアップで確認しながらやってみます。あとは電源つないで終わりですね。床下の方は終わりです。ここにスイッチがつけばと、あとは照明ですね。照明つければここでできるよっていう感じですね。ねじんくん、ねじんくん、ジンくん、やっとスイッチ関係がくと A は終わりましたね。で難しいね、照明じゃなくて配線、電気は。おはようございます。今日は野外コンセント、これですね。これをここら辺に取り付けたいと思います。この前上に穴開けたんで PF 管の黒ですか、こっちを通してなんか一番劣化しにくいらしいんで、回してやっていきたいと思います。じゃあ先に鎧針した板を外していきます。じゃあコンセントボックス取り付けます。
とりあえずこんな感じですね。そしたら次これ黒いのはい回していきます。はい、寸法を取ったんでここカットしていきます。穴開け加工も終わっていい感じだと思うんで、コンセント外付け用野外用のやつ、これをまず取り付けてみます。こんな感じですね。まああとは配線引っ張ってくれば OK ですね。外から PF 管こちらに来てます。こんな感じです。じゃあよし、はい、出ました。無事来ました。 OK。 続いて設置用のアースケーブル外に持ってきます。はいはい。ジンくん雨降ってきちゃったね。困ったもんだ。はい、ここまでできました。そしたら接続していきます。はい、OK です。いいんじゃないですか。裏側にコンセントがついて、あとは鎧針の板を貼っていけばこっちの作業は終わりですね。アース線は一緒に缶の中通してきてるんで、ここから出して設置工事するような感じです。途中まで行きました。あと少しですね。引き続き板張り頑張ります。はい、ラスト1枚貼って終わりになります。よしということにしよう。はい、これで野外コンセントつきました。北側でも電気が来ていい感じですね。どこ行こうとしてんだよ。何座り直してるんだよ。どこ行こうとしてんだよ。足しびれちゃったよ。なくなった。よし。なくなったね、ジン。なくなっちゃったね。あれあれって